てでてで。さあ、宝くじの後はコーヒータイム。いただきます。今日ね、ドトール、今年初になったらね、初のドトール行ってきた。うん、どうでもいい話。うん。たまにはね、カフェショップのね、コーヒーもね、いいよね。うん。私はね、あんまりスターバックスって行ったことないんだよね。うん。ドトールね、前っていうか、うん、学生の頃ちょくちょく行ったんだけど、あの、ミラノサンドってやつがあってね、あれがものすごく美味しくてね、ああいうとこでね、あコーヒーがね、ものすごくいいんだよね。あとでなんか、ジャーマンドッグやってホットドッグやね、あれが美味しいね。安いし。うん。スターバックスはね、そう考えるとあんまり行ったことないんだよね。まあ別に行かなくてもいいよね。美味しい。たまにね、カフェショップいいよ、ほんとに。これ美味しいね。ああ、でも今年ね、GU デビューしたよ。人生初。うん。ユニクロはね、テニスのウェアとかね、買ったことがあるから、うん、あれなんだけど、GU は初めて。うん。人生初 GU ですよ。でも GU でね、自由なね、生活ができるのもいいよね。うん。私のライフスタイルにぴったしかもしれないね。うん。安くて最高だ。うん。安いっていうのは最高にいいよね。うん、まあ、ものによるね。うん。それさえね、私はね、安物買いの銭しないっていうのはね、しないけどね。こういうのはね、もうあの、服なんかはね、もうほんと、これ YouTube 用だからね。だからこんなのはね、もうほんとに、うんとね、T シャツなんかもうほんとに前言ったと思うけど、半年に1回とか、そんなもんで買えればいいから、まあ、1000円って決めてるし、で、こういった、上のね、上下なんかももう本当に5000円以下、うん、って決めてるしね、うん、それ以上のもの絶対かな、無駄。その代わりパソコンとか、あとそういったものにはね、いいものをね、うん、とことん買う、うん、パソコンもね、これもう新しいの買いたいんだよね、もう2年だしね、来月で、ごちそうさまでした。